ちは、メイコー TV のストーです。本日もよろしくお願いいたします。皆様がよく見るプリント基板にはたくさんの種類の部品が載っているかと思います。この部品どうやって実装しているかご存知ですか？ということで、今回は部品実装の方法についてご説明いたします。部品実装を行うときは、部品によって実装の方法が変わります。大きく2つに分けると、DIP 部品と SMD 部品の2種類があり、それぞれ簡単に説明すると、ディップ部品は基板にある穴、つまりスルーホールに差し込んで実装する部品。SMD 部品は基板の表面に実装する部品のことです。では、さらに詳しく説明していきます。まずはディップ部品です。こちらはアートワーク設計の動画の際、少しだけ説明したのを覚えていますでしょうか。ディップ部品は部品からリード線と呼ばれる足が出ているのが特徴で、リード部品と呼ばれることもありますよ。ディップ部品のハンダ付けには、ハンダが溶けた層につけて実装する方法や、ハンダ付けロボット、手を使って一つ一つハンダを付ける実装の方法もあります。その中でもフローと呼ばれる実装方法は、部品面のスルーホールにリードを差し込み、フラックスを塗布していきます。フラックスを塗布するのは、部品や基板のパッドの酸化被膜を取り除く役目があり、ハンダの濡れ性を高める効果があります。その後、溶けたハンダ層に飛び出たリード側の面をつけてハンダ付けしていきます。ディップ部品は SMD 部品と比べ、スルーホールの中にたっぷりハンダがつくので強度がとっても高いんですよ。そのため、コネクターなど私たちが私生活で抜き差しするような部品にはすぐに取れないようにディップ部品が採用されているケースが多いんですよ。いかがでしたでしょうか？次回は SMD 部品についてご説明いたします。ご視聴いただきありがとうございます。プリント基板の製造は動画下の説明欄から、メイコーの EC サイト、メイコーラボのホームページの URL がございますので、会員登録とお問い合わせお待ちしております。メイコーラボのホームページではブログも掲載されておりますので、ぜひご覧くださいね。ではまた次の動画でお会いしましょう。